デディ・ロビン・クワンは、香港の歌手、俳優、作曲家、プロデューサーである。香港の歌手、ケルビン・クワンのおじである。本名はセキ、関以報。少年は1939年や1941年と、する諸説があり不明。関願は、高性経輪。遠泊のため、背が低いが、俳優としての個性につながっている。 1950年代には、子役として、活動を始め、1960年代、バンド、テディ・ロビンザ・プレイボーイズのメンバーとして、デビュー、バンドが解散後に、アメリカに、放浪の旅に出て帰国後ソロシンガーとなった。放浪中に身につけた、アメリカンロックの感覚を、自らの曲に多く取り入れて歌ったことから、歌強ロックのパイオニアの一人として知られている。 1970年代には、音楽活動の傍ら俳優、映画制作を開始。ミュージシャンとして、現在はソロで活動している。代表曲は、招集、まとも道。映画のプロデュースと同時に、主題曲も手掛け、天指平平イ,イ,イコール本港国道、警察などがあり、おいは、歌手、俳優のケルビン・クワン。 また俳優としての助演も数多く、2011年に出演した、萌えよ。ジジードラゴン流古劇等が第30回香港電影金像を進むで最優秀作品賞とテディ自身も助演団優賞を受賞した。ありがとうございます。